暴れん坊将軍。新さん、いらっしゃい。まさか祝言ではあるまいな。あれ、新さん、貞橋さん知ってますよね。この先の飛脚屋の貞橋か。その貞橋さんが後添いをもらったんですよ。隅の絵に月にけり。これをもちまして略式ながら祝言の儀は終わりました。貞橋さん、お倉さん、おめでとう。ありがとうございました。そう、こっちどんどん運んでくれよ。あ、新さん、やだ、ここに座って。私どんどんしてくれるの。貞さん、おめでとう。ありがとうございます。今度うちにメールやした倉と申します。何卒私同様よろしくお願いいたします。倉でございます。よろしくお願いいたします。いや、大したごちそうもねえけどよ、賑やかにやってくれ。そう大木もいいおっかちゃんができてよかったな。うん。大木、どうぞ。そう。お母さん、すいません。新さん、いい嫁さんでしょ。うん。貞さん、どこであんな人を見せてきたのかな。京都郡らしいです。お倉さんはそこでね、飛脚相手のこの旗子をやってましてね、読み書きそろばんそれは大したもんですよ。いや、まったくいい嫁さんを探してきたもんだって大評判ですよ。皆さん、ちょっと座外しますが、ゆっくりやってください。お倉さんのお身内だそうで。失礼でございますが、身内と申されますと。私は伊坂正之助と申す者、蔵の実弟です。実弟ということは弟さんですか。そうです。おい、失礼しました。お倉さん。いや、その必要はない。私はこの祝言を認める。詳しくはこの書状に。私は旅先から戻っているとそう伝えてもらいたい。では失礼する。ちょっとお武家さん、ちょっとお武家さん、ちょっと。新さん、今日のところは黙っておいた方がいいな。せっかくの祝言が台無しになる。あれは人殺しだ。斎藤殿。
崎あたりから中山道筋で馬を使って飛脚から金品を奪い取る二人組の浪人者がございまして、これまでに5人の者が切られております。なんということじゃ。中山道は五街道の一つ。そこで飛脚が切られるとは。上様、これは公儀の威信にも関わる一大事でござりまするぞ。忠相、直ちに道中奉行に会って下手人を必ず捕らえるよう伝えてくれ。は才三たちはこの根付けを手がかりに探索をな。はい。お倉さん、差し出がましいんだけど、なんて書いてあるの？私たちの祝儀は認めないって。何言ってんのよね。もう夫婦になっちまってんのにさ。だけどさ、どういうことなの？だってお倉さんは旗小屋のおかみさんでしょ。それなのにどうしてお侍の弟さんがいるの？もう6年も前に私弟に御家人の株を買ってやったの。御家人の？ええ、早くに両親を亡くして私が親代わりみたいに育てた弟なのよ。学問が好きで剣術なんか習ってて、たった一人の弟でしょ。自分の好きな道に進めてやりたいと思って。それでお侍さんに？ええ、知り合いに伊坂さんという御家人がいて隠居したいからって、それで養子の形で。そういうことだったの。今じゃあちこちお役についてね、仕事で歩き回ってるみたいなのよ。そう、お倉さんって偉いわ。だけど祝言のことはどうして？話したわよ。でも不満そうなんで、私旗ご畳んでさっさと貞八さんのところへ来ちゃったの。お倉さんって変わってるわね。だってこんな苦労の多い飛脚の女房になるなんて。いいか、殺されてるのは俺たちみたいに小さな飛脚屋の者ばかりだ。二人一緒で絶対に離れんなよ。それからな、万一の時は手向かわずに足を使って逃げるんだぜ。へい。じゃあ気をつけてね。それじゃあ行ってまいります。行ってまいります。お願いします。小倉さん、問屋の傷屋で寄り合いがあるから行ってくるよ。ほらまたさん付け。私はまだ女房じゃないんですか？あ、そうか。じゃあ小倉行ってくるぜ。気をつけてね。あ、いいよ。いらっしゃいませ。お願いします。水戸までの所持率でございますね。はい。ここは貞八の店とは違って江戸と京大阪を月に3度定期的に飛脚便を走らせる幕府公認の三度飛脚問屋木津屋である。まあ私どもの飛脚には警護のものをつけてありますので、今のところは襲われておりませんが、これから先のことは分かりません。そこで一つ皆様方にお願いがございます。それはどういうことでございますか？いかがでございましょう。この際三度飛脚問屋に皆様方の業務を肩代わりさせていただく、つまり金子や書状を一括して。木津屋さん、ちょっと待ってください。ということは私どものような小さな店は仕事を辞めろということでございますか？いや、そうではなく、一括して運ぶことで安全を確保するという。同じことでございましょう。飛脚屋ってのはその店ごとの信用でお客様がごひいきにしてくださってるわけですし、その仕事を一切肩代わりするってのは。橋上さんの言われた通りですよ。そんなことをされたらお客様を全部取られてしまいます。そうですよ。木津屋さん、とにかくこの話はなかったことにしてください。じゃあ私はこれで。おい、消えろぜ。旦那様、橋屋にあんなことを言わせておいてよろしいんですか？まあいいさ。あんなのは水たまりのメダカも同然。そのうちに日干しにしてやるよ。
伊坂です。入れ。お城で越前殿から話を聞いたんじゃが、3日前板橋宿の外れでまた飛脚が殺されたそうじゃ。飛脚屋どもにも困ったものじゃのう。あれほど申しておいたのに一向に用心いたさぬ。ま、いずれにしても下手人は捕らえねばならん。そちが差配せい。はっ。これが事件の様子じゃ。板橋宿を中心に聞き込みを始めてくれ。はっ。正之助、八重がな、その子のために羽織を縫うたそうじゃ。八重。初めて縫ったものですからお似合いになるかどうか分かりませぬが、どうぞお召しになってくださいませ。ありがとう存じます。正之助、八重のためにもな、このぶっ先羽織を着て一日も早く下手人を捕らえてくれ。はっ。その言葉肝に銘じて必ず。その頃八州屋の若い衆正と重はすでに中山道の浦和の宿を通り過ぎていた。幸い傷は浅く命に別状ないとのことでございます。そうか、それはよかった。上様、これはただの物取りの仕業とは思えませぬな。先日は板橋宿の外れ、今度は浦和、すぐ近くでござりまする。盗人ならばこのような真似はいたしません。襲われているのはいずれも小さな飛脚屋のもの。これでまた客離れが。中には店を畳まねばならぬものも出そうでございますな。あるいはそれが本当の狙いかもしれんな。上様、道中奉行の坂部殿のことでございますが、実は昨日いささか気がかりなことを。坂部殿、道中方で下手人を捕らえられぬとなれば町奉行所としても独自に探索をいたさねばなりません。いや、それには及ばぬ。必ず東方で捕獲いたす。しかし越前殿、飛脚屋にも問題がござりまするぞ。と申されますと。小さくて弱体な飛脚屋が多すぎる。現に三度飛脚の問屋などは十分に用心をいたして一度も襲われてはおりません。この辺りで飛脚屋を整理して問屋の系列化にいたすのも一つの手段ではござりませぬかの。とそんなことを平然と申しまして。そんなバカな。坂部は一体何を考えておるんじゃ。小さな飛脚屋だからといって潰してしまったら一番困るのは江戸の町民たちではないか。忠相、この事件思ったより奥が深いかもしれんな。すると奴らは八州屋の飛脚か。さようでございます。命は取り留めたとか。しかしこれで八州屋も店じまいでございましょう。いや、奴は強情者だ。今度は自分で高崎まで行くに違いない。先生方、今一度お願いしますよ。しかし中山道はもうやばいぞ。はい、お役人たちが中山道の通行を止めて厳重に調べております。飛脚も当分の間は通行を見合わせるようにとのお達しがありましてな。となると
他の道を使うということに。おそらく川越街道だ。では白子の宿場外れで待ち伏せて息の根を止めていただきましょうか。どうも遅くなりましごめんなさい。あら私間違えたかしら。いいわよねいいわよね。どこだって同じなんですもんね。じゃあ駆けつけ一杯ってことでパッとありますパッと。姉さん困るな。いや新入りの姉さんのもので部屋間違えちまって。どうもすいません。姉さんこっちですよ。間違えてもらっちゃった。違うのここじゃない。はい、ごめんなさい。ごゆっくり。どうもご無礼いたしました。どうも。今朝橋屋の若え衆が戻ってきたんだが当分動けねえな。お前たちすまねえがな。代わりに飛脚になって助けてやってもらいてんだ。ですがね頭、こちらともかくこの足はこの走るのが苦手でしてね。だけどさ用心棒ぐらいにはなるだろ。なる。あ、新さん。それなら俺も手伝おうか。そりゃ新さんがやってくれたら鬼に金棒だけどね。まあとにかくなお前たちみんなでよ橋屋をもれたって二人を励ましてやるのが一番なんだ。いいなみんな。じゃあ早速足が知らせて参りましょう。俺も一緒に行こう。徳田様。若い衆の具合はどうかと思ってな。ええ、おかげさまで、なんとか大二人とも確かに浪人者か。へえ。で人相はどうなんだ。ほっかぶりと傘でよく分かりやせんが、一人は確かこの辺りに刀傷が。頬に刀傷。どれぐらいの傷だ。ええ、この辺からざっくりと。2寸ほどか。いえ、そこまではちょっと。よし。それから事件解決まで中山道は使わぬように、また当分の間飛脚には必ず護衛の者をつけるように。分かったな。正之助、貞八さんにご挨拶を。ごめん。ちょっとお待ち。正之助、お前いつからそんな礼儀知らずになったんだ。どうして一言貞八さんに。姉上、私の仕事は道中型といって飛脚屋の面倒も見ているんです。それなら余計に。いつも面倒を起こすのはこの店のような小さな飛脚屋ばかりだ。正直言って役所でも困っている。正之助、そんな飛脚へ姉上が嫁いでいると分かったら私の立場はどうなると思いますか。お前なんてことを。幸いお奉行は私のことを認めてくださっている。今が一番大切な時なんです。今日は役目だから仕方なく来たが、私はあくまでも貞八を兄としては認めません。正之助。では。変なお侍さんだよね。あれでも小さい頃はお秋坊みたいに可愛かったんだよ。どうなっちまってんだろうね。私そんなつもりでお侍にしたんじゃないんです。というと。だって本当のお侍さんは武士道を守って弱きを助け強きをくじく男の中の男でござんしょ。そういうのはあまりいないが。でも今の上様は勝負の気風とかでそういうお侍になりなさいって言ってんでしょ。まあな。だから私そういうお侍さんになってもらいたくて一生懸命尽くしてきたんです。株を買う時だって本当は旅籠を売って。しかしお上をやっていたぞ。売った後雇われてたんですよ。そのことで貞八さんに叱られてしまって。いけねえよ、お倉さん。俺じゃお倉さんの行く末はどうなるんだ。弟さんに尽くすだけで自分はどうなっても構わねえってのかい。何もよそ様の貞八さんがそんなに怒らなくてもいいでしょ。俺はあんたのことを他人だと思っちゃいねえ。
よそ様なんて言うね。すまねえ、言い過ぎちまって。たった一人の弟さんだもんな。お倉さんの気持ちも無理はね。貞八さん。だけどよ、だけどもし正之助さんが一人前になって何かお役にでもついたら、その時は発信のところに来てもらいてえとそう思って。それが言いたくて。すまねえ、お倉さん。本当に嬉しくてさ、私もお嫁に行くなんて考えてもいなかったんですよ。正之助のためにすっかんぴになった私を貞八さんはもらってくれたんです。そのことを知ってた正之助は貞八さんをバカにして、自分の出世のことばかり。私もう腹が立って腹が立って、ごめんなさい、愚痴ばかり。一度誰かに聞いてもらいたくてすいません。俺でよかったらいつでも話を聞くぞ。徳田様。では飛脚問屋木津屋が大元か。間違いありません。殺し屋の二人は今日にも川越街道へ向かう様子です。分かった。そっちの始末は俺がつける。お前たちは木津屋の動きから目を離すな。はい。お前さん、これから出かける。そんな。明るくなればめぐみの人たちが来るじゃないか。それからでも。それじゃ嬉しいんだがな。今度のことは飛脚屋の意地がかかってるんだよ。奴らの狙いは飛脚屋潰しだ。脅されて尻尾を巻くわけにいかねえ。だって一人じゃ。もともと飛脚が一人で走るのが本筋だ。俺はもう若がねえが、これでも昔は伊達天の貞と言われた男さ。ねえに盗まずに捕まってたまるもんけ。お前さん。どうしても行くのかい？心配するね。大丈夫だよ。そうか。じゃあ仕方ないね。私も飛脚屋の女房、もうこれ以上お前さんを引き止めることできない。おくら、何しけたずらしてやんで、きっと帰ってくるよ。切り火を頼むぜ、おくらさん。ほら、またさん付け。お秋を頼む。行ってくるぜ。バカ野郎！だから言ったろ、しっかり見張ってるって。何やったんだお前らは。どうしようもねえやつだ。飯抜きだお前らはもう。どうしたんだ。全くダメなんだよ、この連中と来たら。貞八さんを見張ってろって頭に言われたのに、木戸の番屋で一杯かけて寝込んじまったんだって。その間に貞八さん一人で出かけちゃったらしいの。おかげさまにて思惑通りに事が運んでおりまする。飛脚ご同士は効き目があったの。幕閣でもな、この辺りで飛脚屋を三度飛脚問屋の傘下にしようというわしの意見に同意する者も多なっての。近々
そうなるじゃろうって。ありがとう存じます。その折にはまた存分のお礼をさせていただきます。ところで殺し屋殿はいかがいたしておる？ただいま川越街道の方へもう一仕事させてから上方の方へでも飛ばそうかと。いや、この辺で始末いたそう。越前めが動き出す前にな。では明日にでも呼び戻しましょう。後のことはわしに任せるがよい。一人な、ぜひとも手柄を立てさせてやりたい同心がおっての。どなた様で？正之助といってな、町人上がりだがわしに心服いたしておる。仕事もできるし、何につけても銭勘定の時代じゃからの、うまく育てていずれはわしの後を継がせるつもりじゃ。それはよろしゅうございます。では下手人を捕らえさせて与力にご出世させるという寸法で。一石二鳥というやつよ。バカ、いつもありがとうよ。足は大丈夫ですから。やってる。一緒に運んでくれ。貴様、飛脚殺しの下手人だな。落ちて正之助。そのめぐみの誰に頼まれた？おい、正直に申せば手当てをしてやるぞ。傷屋？三度飛脚問屋の傷屋か？せっかくの生き証人を殺してしまったな。やむをえん。傷屋は調べるんだろうな。それはもちろんだ。頬に刀傷の浪人者、こやつが間違いなく飛脚殺しの下手人だ。とうとうやったぞ。代官所に知らせてまいる。一雨来そうだな。正人重どうしてる？めぐみの衆に守られて高崎へ行きました。終夜の看板を守るんだとそう言って。あ、徳田様。貞さん、そこで一緒に会ったよ。あと10日もすれば起きられるそうじゃないか。よかったな。徳田様のおかげで命拾いをさせていただきやした。正之助、お前さん、正之助がお見舞いに。いや、見舞いではない。役目です。お奉行は2人の浪人者を飛脚殺しの下手人として断定なされた。しかしその方も再三の警告を無視したゆえ、当分の間飛脚の営業を差し止める。これが通達状だ。早々に店を閉めろ。あれめ、何をするんですか？人手だし、人間か人間のクズだよ。出たおいき。浦さん、お前はそんなにしてまで出世がしたいのか？
人の血は流れていないのか。出て行き、出て行くんだよ。お待ち、正之助。私は貞八さんに合わせる顔がないよ。姉上、私はご情報を守るのが役目です。私はバカ！やめてください。何がお役人様だ。何がご情報だ。怖いもんばかり決めて何がお侍だ。お前なんか信じなかった。姉上、やめてください。やめてください。お倉さんは母親の代わりだ。おふくろの折檻だぞ。お前に刀なんかいらないんだよ。勘弁してください。旦那様は一生懸命だ。町人のくせに生意気だといつもそう言われて。ですが旦那様はそんでも必ず出世してみせる。出世して姉上様を幸せにしてやるんだといつもそうおっしゃってましたよ。正之助、お前は考え違いをしてるんだよ。こっちを向け。お前はもう忘れちまったのか。わかるか。行徳でお米やお味噌を分け合った人たち覚えてるだろ。みんなお前の出世を心から願ってるんだよ。このお助さんだってその一人なんだよ。姉上、お前のお役目はね、そういう人たちを幸せにすることなんだよ。それを忘れたら私はお前を許さない。さあおいき、言ってお奉行に言うんだよ。飛脚屋を潰すような弱い者をいじめるようなそんなご制度は間違ってるってそう言うんだよ。命をかけてそう言ってごらん。旦那様。今日がどんなに辛かろうとも誰にも明日はやってくる。今日と明日の夜の谷まで嘆きを流すのさ。さあおやすみよ安らぎを知るだろう。木津屋、これで万事うまくいくぞ。それが御前様、ちょっと困ったことになりました。浪人者の一人が虫の息で私のことを伊坂様に。何？ゆうべ伊坂様が来て心当たりがないかと申されまして、知らぬ存ぜぬで通しました。それはまずいのう。他の皆様方は私と御前様との間柄をようご存知でございますが、あの方はまだよく何とぞお口止めの方を。よし、わかった。なんとかいたそう。遅くなりました。申し訳ございません。ここはその方の寮か。さようでございます。さあこちらへどうぞ。お奉行、これはどういうことでございますか。わしが浪人者を下手人と決めたのだ。それでよいではないか。それ以上の詮索は許さんぞ。木津屋から私の口封じを頼まれたのですか。
そんな卑怯な真似はおやめください。なんだその言い方は。お奉行が少しでも目をかけてやれば平気になりよって。伊佐が残せやがるのもいい加減にせい。お奉行、私はお奉行を信じてきました。本当のことを話してください。ならば本当のことを話してやる。今の世の中を動かしておるのはこれじゃ。これが本当の姿じゃ。これだけ申せばわかるであろう。では飛脚屋の統合は公儀の方策ではなかったのですか。バカ者めが。これじゃ。この山吹色が全ての方策を決めるのじゃ。町人のくせにそのぐらいの読みができんのか。お奉行。もうよい。頭へ帰れ。お前のようなやつにはそこがちょうど似合いというものじゃ。お奉行、あなたという人は私は目付に訴えます。いいだろ、待て。坂部木右衛門、類は友を呼ぶというが、よくもこれだけの悪党どもを集めたもんだ。上様。上様じゃ。木右衛門、公儀の法則は久我が決めると申したが、その方の不正の証拠になったようだな。上様。道中奉行の要職にありながら己の強欲を満たさんがために傷屋の飛脚殺しに加担するとは言語道断。俺は断じて許しはせんぞ。せめて旗本らしく腹を切れ。奴は上様ではない。お先目もなく上様がこのような場所におなりになるはずはない。急ぐんじゃ。切り捨てい。道中奉行坂部木右衛門は自害、配下の者は切腹、木津屋市左衛門とその一味の者はすべて死罪となった。正之助は吉宗の配慮で許されて新しい道中奉行の同心として再び見回り役を務めることとなった。正之助、やっぱりそのぶっ先バールを着ていくのかい。はい、坂部家は断絶。八重殿は今たった一人で宴席に身を寄せています。
お役目の途中で会ってきます。正之助さん、お前さん変わりなすったな。それでこそ本当のお武家様だ。娘さんには次はね、寄っていってやんね。さすがにお倉さんの弟さんだね。お仕事の方もしっかりやってくださいね。正之助、強きをくじき弱きを助ける立派なお役人になるんだよ。今度間違ったことをしたら私が大川へ放り込むからね。やめてください。旦那様、お呼びに。上様、おくらもこれで立派な飛脚屋の女房。貞八もさだ張り切っておりましょう。それにしてもこう暑くては飛脚も大変でござりまするな。だが風を切って突っ走れば気持ちもすっきりするぞ。あ、そうだ、小姓たちを集めて一つ気合を入れてやるか。おう、それはよろしゅうござりまするな。城中を一巡りかけさして、一番早いものに上様からご褒美をいただくということで。では早速参りましょう。どうそれが一番だ。その必要はないぞ。いやいや、そう簡単には勝てませんぞ。おう、上様、じいが一つ走り方のコツを伝授いたしましょう。まず最初にはあはあ息を2つ吐き出す。それからスースーと息を2つ吸う。はあはあスースー、この繰り返しがコツでござります。一つやってごらんあそばせ。はあはあスースー、はあはあスースー。スースーと言いながら息が吸えるか。はあはあスースー、吸えるわけはござりません。今そう言ったではないか。言葉に出すからいけ、鼻から吸う。しょうがない、ごらんあそばせ。よろしゅうござりまするか。はあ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 は
なんじゃ虫。男の俺が選んだ道だ。たとえ茨の道だとて決して泣いたりはしないさ。負けてたまるか。ぐっと睨むこの目に血がたぎる。暴れん坊将軍。おじさん惚れた男とそういうことができねえのを悲しんで死のうとしたんだ。豊ちゃんが身投げを。それで当分は会えないと言ってきたんだじゃない。そうだろう。四六時中家の者が見張ってるらしい。豊ちゃん。親の目を盗んで娘を誘い出すようなやつは泥棒猫だ。泥棒猫？離せ！娘を殺させるものか。お父っつぁん！
暴れん坊将軍稲妻に裂かれた二人旅、どうぞお楽しみに。